皆様こんにちは、変わらずお元気でしょうか。なんか我が家にはですね、もう半月以上前なんですけど、初めてなんか小動物がですねやってきてですね、なんかモルモットを家内が買うとか言ってですね、買い出して、なんか私のいろんな和服とか置いてある部屋がですね、どんどんモルモットのカゴとかですね、餌とか藁に占領されて、足の踏み場もない状況になってる、まあそんな変化があった半月でありますけど、まあ政治の方ではですね、まあいろんな新しい動きが出てきていてですね、まあどう向き合っていけばいいのかというのをですね、まあ日々問うているところですけど、やはり日本の、まあ、素晴らしい縦糸というものをどう引き継いでいくか、その幸せの基盤になっている縦糸を引き継ぐという観点から、一つ一つの、まあ、政策に向き合っていくしか、向き合っていくのが大事だなということをですね、日々、自分に、心にですね、言い聞かせているところであります。で、まあ、今日、昨日、今日とですね、まあ、安倍、総理のですね、まあ、桜を見る会の会見に対して任意聴取をするとかですね、まあ、第一秘書が立件されるとか、まあ、そういうようなニュースがどんどん入ってきている中で、まあ、この問題というのはどういうふうに考えればいいのかなというのですね、まあ私もいろんな情報を見ながら首をひねっていたところであります。私も議員の秘書をやっていましたので5年ほどですね、まあ、収支報告書とかですね、そうしたものには当然関わって来た経験がありますし、まあ、今も現職の議員ですから、国会議員の収支報告とは、まあ、随分違うんですけど、地方議員の政治団体の収支報告書というものですね、ありますので、そういうものを、まあ、使っているものとしてですね、まあ、その献金をもらったというものを書かないとかですね、まあ、別の議員の話ですけど、そういうものはもう明らかにですね、もう違反であって、まあ、それは法に基づいてですね、対処しなきゃいけないことだなと思うんですけど、ですかね、こう独立採算でやってるようなですね、そういうイベントのようなものというのは、まあ、どこまでがその政治団体の主催で、どこまでがこう、まあ、その独立採算でやってるですね、別の括りでの、まあ、その集まりでのですね、まあ、例えば飲食を伴う飲み会みたいなものがあったらですね、その単なる飲み会の括りでやるかというのはですね、まあ、ちょっと境目がはっきりしないものがあってですね、そうしたところが、まあ、悪意を持って取れば、こう非常に、つつくところはたくさん出てくるなというふうに思いますし、そうしたところを、まあ、緩やかに捉えればですね、まあ、そんなに問題がなかった、問題として捉えるべきところもなかったのかなというふうに思ったりですね、するところがあります。まあ、政治家がちょっと関わって、まあ、例えばこう、こういう集まりやろうよと言ってですね、2、30人の集まりで飲食をして、で、まあ、その飲食をする際にですね、まあ、2、30年前、まあ、からそんな違反はないですけど、もう半世紀前とかは分かんないんですけど、そういう飲食する際にですね、もうものすごい昔は
政治家はポケットマネーを出してですね、1人5000円実費がかかっているところですね、2000円分3000円分政治家の事務所が負担をして、それで個人の負担は2000円で飲食ができるとか、そういうことをやっていた時代があったやに聞いてますけど、少なくとも私が議員秘書をやってるですね、20数年前にはもうそういうことはですね、もう厳しく取り締まられ、また私会計の責任者も会計の担当者もやってましたけど、そうした政治家の側からお金を出してですね、参加者が安く何かできるというようなことはですね、もう現に慎んでやらないということがですね、当たり前になっていました。で、まあそうなんです、話がそれましたけど、そういうちょっとした飲み会みたいなのをまあやろうよというふうにやって、でまあ、5000円の会費で5000円の飲食をして2、30人で集まった時にですね、それをただ単にもう、まあ、政治家ちょっと呼びかけたけど2、30人で、飲み会やっただけというふうに捉えればですね、政治資金収支報告書にはまあ別に、まあ、書く必要は当然ないわけですけど、それをまあ広く解釈をして、まあその政治家の政治団体の主催で、まあ、主催のような形に準じて捉えて、まあ、30人なら30人でですね、集まって飲み会やったのであれば、まあ、30人分のですね、5000円の会費、15万円ですか、15万円その団体で入金してですね、でそれで飲食の費用として15万円また出しましたと、まあ、プラマイゼロなんで、もう団体にとってはプラスもマイナスもないんですけど、そういうような出入りがあったよというのを書かなきゃいけないというふうにですね、まあそういう捉え方もできるわけなんですよね。でその捉え方というのはですね、非常に主観的なものであって、自主的な単なる飲み会だって思えばですね、まあ書く必要ないんですけど、いや政治家が呼びかけたから、まあ、実質的にはこう、まあ、その政治団体がやってるようなものだから書かなきゃいけないと、こういうふうに捉える解釈もできてですね、そこら辺はまあつこうと思えばつけるというようなところはですね、あります。まあ、で政治資金の、まあ、規制というのはですね、まあ、いろんな解釈ができるところが実に、たくさんあってですね、そうしたところを、まあ、本当に、つつくのがですね、国家のためになるのかというのはそもそもですね、私は大きな疑問であって、まあ、先ほどの例え話で、別に政治家がお金を、まあ、出してですね、10万円分負担したとかですね、それで買収をしたっていうなら、それは問題ですけど、そうでないのであれば、どっちの解釈で収支報告に書いていた、あるいは書いてなくてもですね、それはもうそんなに騒ぐことではなくて、どっちの場合もプラマイゼロでやってるわけですから、まあ警察や選挙管理委員会がですね、統一の見解をもっと詳細にですね、こうした場合はこうだというのを、詳しい条件などを明示して、誤解のないように書くようにしろというのを出せばですね、まあ、今後はそういうケースにおいても領収書をどういうふうに扱っているかとかですね、その回でですね、そういうものが明確になっていれば、まあ、よりいい、まあ、誤解のない形でですね、書けるようになるのかなというふうに思うわけですけど、そこをこう何か重箱の隅をつつくようにですね、いつまでもやるというのは、まあ、特に国家の指導者だったり、国家の指導者につい先日まであった人物に対してやるというのはですね、非常に、まあ、
非生産的で、かつ、足を引っ張るようなことに、過ぎないなというふうに私は思って見ています。私はいつも言ってるように安倍前総理というのをですね、全て、政策素晴らしいとは全く思っていないですし、おかしいと思う政策も多々あってですね、移民を進めたりですね、女性を賃金労働場にどんどん引きずり出すのが素晴らしいみたいなことを率先して数値目標を掲げてやったりとかですね、そういうものも含めていろいろと疑問を感じる、反対をするところもあるんですけど、指導者をそういう形でですね、もう非常に細かいところで解釈がいくらでもできるようなところで、叩いてですね、どんな布でもですね、叩けば埃が出てきますんでですね、無理やりそれを出そうとしているようなことに血道を注ぐことが、政治の分野でやることなのかなというのをですね、いつもこの問題を見るたびに思うわけで、あります。そうしたことよりもですね、やはり、政治資金の問題でですね、重要なことというのは、政治にかかるお金というのはですね、いろんな形で実際にかかるものでありますので、それを必要なものと認めて、現職の議員に対してはですね、例えば国会議員として選ばれている以上ですね、その国会議員としての職責を果たすために必要なスタッフというのはですね、必ずいるわけですけど、現状公の費用で認められているのは3人だけです。第一秘書、第二秘書、そして政策秘書とですね、この人たちが国家公務員に準じて、秘書としているわけですけど、この3人でですね、国会議員の事務所が回るというのはですね、参議院議員で回している人とかですね、あるいは参議院の比例代表とかですね、あるいは衆議院でも比例代表なら、可能でありますけど、選挙区を持っている議員はですね、もう100%この3人で回すということは不可能で、あります。基本的に国会の事務所もですね、少なくとも2人、3人、そうですね、3人はもうどこもいると思いますね、私の、経験からしてですね。少なくとも2人、多ければもっと4人5人とローテーションでいるところもあるようですけど、そこだけ、その数だけでも公設秘書の人数は基本的にですね、当てられてしまって残りないわけですね。じゃあ多くの国会議員どうしてるかというと、私設秘書というのを雇っています。